よいしょっと、すんすん。すんすんすん。始まるよ。さあさあ、今日もスンスンしにやってまいりました。つんちゃんです。こうやってね、スンスン匂いは嗅くけれど、絶対に食べないところがつんちゃんのすごいところ。お父さん、チーズクッキーでしょ。お、これははい、それはクッキーを焼いてみました。クッキー。はい、ね。どうぞ紅茶とよかったら召し上がってください。クッキーに猫ちゃん発見したよ。視界に飛び込んできたよ。ちょっと普通のクッキーだけだと面白くないかなと思って。やるじゃあすみません。はい、どうぞ。はい。猫っていうかちょっと豚っぽい。本当だね。なんか不思議そうな顔してますね。どうしたの？甘くないよ。はい。なんで？それはチーズクッキーです。よいしょ。チーズクッキー。はい。お砂糖を一切使ってなくて、小麦粉とチーズとバターでできています。どうした一体どうした？まさに。甘くなってチーズが効いてる。まあクッキーっていうか、ちょっとおつまみみたいな感じですよね。なんていうの、甘くないリッツみたいな正方形のやつあるやん。甘くないリッツ。リッツって甘くないよね。もう一回行こうか。なんかクラッカーっぽい。あ、そうですね。ね。クラッカー出てこなかった人。いいよ。クラッカーだよ。お母さんにクラッカー教えてもらった人。チーズクラッカー。しきりにクラッカーって言いたがる人発見。ありがたいわ。つんちゃん、最近ホットカーペットにへばりついてまんな。お腹冷やすとさ、体に良くないじゃん。最近寒い日が多いしさ。せやな。寒いもんな。そういうこと。つんちゃん、僕ね、京都の車崎神社っていうところでね、お守りを作ってもろてんねんけどな。そうなの？今年、つんちゃんのお願いしたで。本当に？見るに決まってんじゃん。ちょっと待ってた。車崎神社って言ったら、境内に芸能神社があるところじゃん。ちょっと待ってよ。これ、僕なんやけどな。そうだね。鶴田優也って書いてあるでしょ。書いてあるね。つんちゃん、ほら。はい。ね。そうだね。つんちゃんのやつやこれ。お願いしてよ、ほら。ちょっとお父さん、近い。鶴田つん。あれ興味なかった？つんちゃんが怒ってるのは、なんで去年から作ってなかったんですかっていう話。つんちゃん2歳だよ。そっか。そういうとこじゃん、お父さん。僕預かっとくねじゃん。はい、よろしく。ブラッシングに戻るね。はい、お父さんとはすぐに和解しました。今日の夕食は何かしら？あれ？つんちゃんがいないぞ。どこだ隠れてました。どうも。今日もおいしそうだ。お母さん、グッジョブ。つんたんもご飯にする。最後までご視聴いただきありがとうございます。とても嬉しいです。引き続きつんの成長を一緒に見守っていただけたら幸いです。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。